戦う覚悟です。台湾海峡の安定のためにそれを使うという意思、明確な意思を相手に伝えて、それが抑止力になる。My first experience to here, I hope you have a simultaneous interpretation now, that you may hear my beautiful Japanese and this my loud English, okay? 今日は台湾有数のこのケタカランフォーラムにお招きをいただきまして誠にありがとうございました。光栄に存じております。12年前と今とでは日本とか台湾を取り巻く国際環境大きく変化しました。台湾は日本にとりまして自由、民主主義、基本的人権、法の支配といった基本的価値観を共有し、緊密な経済関係と人的往来を有する極めて重要なパートナーであり友人であります。戦う覚悟です。いざとなったらお金かけて防衛力持ってるだけではダメなんです。それをいざとなったら使う。台湾の防衛のために、台湾海峡の安定のためにそれを使うという意思、明確な意思を相手に伝えて、それが抑止力になる。台湾の皆さんが今の置かれている環境っていうのをよく認識してもらって、台湾が今の状況を断固として台湾の自主と台湾の人たちの今の生活、幸せ、繁栄を維持するために、その今の現状をきちんと守り抜く覚悟、それを蔡英文市長の後に新しく総統になられる方々も同様に持っていただいて、同じ価値観を持つ我々と一緒に戦っていっていただけることを心から期待をし、少々長く喋りすぎましたけれども、本日のご挨拶にさせていただきます。Thank you very much for your kind patience, and I hope next time you may hear my bit better, bit worse English than Japanese. Thank you very much for your patience. Thank you.